こんにちは、辻です。この動画を収録しているのは令和3年の8月の5日。夏休みもそろそろ折り返し地点ですよね。さあ、この動画では僕の出している中学受験スラスラ解ける魔法技、これを夏休みやるんだけどどうやって使えばいいのっていう質問がとても多いので、それを説明したいと思います。順を追って説明したいと思うんですけども、まず1つ目、理科の計算問題。例えば模試が返ってきて、計算問題のこういう問題よく間違うんだよなとか、この問題大事そうなんだけどって、こういう問題があった時に辞書のように調べて、そして類題を演習したいっていうふうに使えるのがこの、中学受験スラスラ解ける魔法技の理科計算問題というテキストです。このテキストなんですけども、4ページ1ユニットのやりきり型になっています。ですから、例えばテストで気になる問題がある、似てる問題を探したい、こういう時にこの魔法技の中から似ている問題を探して演習する、類題、そしていくつか似たような問題、レベル別にだんだん難しくなっていくような配置になってますから、優しいのから始めてだんだん難しくしていって、よし、できるようになった、で問題のページを次ページをめぐるとすぐに回答解説のページがありますから、その場ですぐ合ってるかどうか、自分の考え方がどうか、正しいというよりは効率が良くてテストで点の取れそうな考え方ですよね、が載ってますから、それと照らし合わせて確認ができると、こういう使い方をしてください。もちろんこの夏計算問題を仕上げたいということで、一冊全部前からやっていただくという使い方でもいいです。ただし全部使わなくても、一番最初に言ったように必要なとこだけつまみ食いをするということも最初から想定して作っていますから、必要なところだけやる、こういった使い方をしていただくのもいいと思います。さあ、2冊目です。例えば同じように計算問題以外に表とかグラフを使った問題、模試とか入試とかにも出てきますよね。これを強化しておきたい、あるいはこのグラフ大事そうなグラフなんだけど初めて見たぞとか、他に類題ないかなっていう時に使えるのがこの2冊目の問題集。これは表とグラフ問題というやつですよね。これは表とグラフに関する入試模試なんかによく出てくる重要なものばかりを集めていて、この問題集をやることで表の見方、グラフだったら例えば縦軸横軸をちゃんと見てやる、縦軸からグラフをたどって、そして横軸に戻って数値を確認する、こういったことが身につくように作られています。この問題集もやはり4ページ1ユニットになっていて、4ページやりきりになっていますから、だいたい時間にして、そうですね、30分、長くて 4,50 分で1ユニットをみっちりできるようになっていますから、しっかりこの1ユニットで今回できなかった身につけておきたいグラフとか表の問題、グラフとか表は特にパッと見れば、あ、同じグラフだ、同じ表だ、分かりますよね。ですから模試で出たものと同じのを探してぜひ演習してみてください。さあ、3つ目です。これはこの夏後半に、例えば知識の部分をしっかり拡充しておきたいとか、それから思考系の問題をちゃんとやっておきたい、こういったお子さん全般ですよね、理科全般について一冊でしっかり勉強しておきたい、問題を解いておきたい、こういったお子さんにおすすめなのがこの、魔法技の知識思考問題です。前半は知識編ということで、知識の問題、これは別に生物とか地学だけではないです。例えば物理科学でも、科学なら水溶液の性質とか水溶液名とかですよね。それから物理でも、豆電球の明るさそのものを覚えるんじゃないんだけども、豆電球の明るさを考えるときに使う電気抵抗の意味とか、それから電流電圧の意味をしっかり載せていますから、それで意味を勉強しながら言葉を覚えられると、こういう作りにしています。この問題集前半は知識編なんですけども、後半は思考編ということで、実際の入試問題を単元別に並べています。ですから知識問題で知識をつけて、そして実際に入試問題で通用するのかということを後半の問題で試していただくと、かなり骨のある問題も含んでいますから、ぜひこれも全部通してやっていただくのもいいんですけども、例えば単元ごととか挑戦していただくのがいいと思います。さあ、4冊目なんですけども、これが最新刊の魔法技の合否を分ける40問と超要点整理というものになるんですけども、このテキスト知識部分は四角の中に言葉を入れていく形でテキストを完成させるというようになっています。そして答え回答なんですけども、これは答えの部分が赤字で印刷されていると、
で、赤シートがついていますから、赤シートでこの赤の四角の部分を隠して、そして覚えたかどうかをチェックできると。この解答解説だけで勉強ができるというふうに作っています。ですから、例えば夏期講習の行き帰りとかですね、それから後期の、例えば塾の行き帰り、日曜特訓の行き帰りに、電車の中とか車の中でささっとこれを出して、赤シートを当てて勉強する。こういった使い方ができるようになっています。そしてその知識部分と、やはり問題演習の部分は、入試問題そのものではないんですけども、入試問題を解題したもの、つまり塾でいうと模試によく出てくるような問題ですよね、の題材を扱っています。で、かなり問題数も多く、ボリュームが多いですから、これは例えばこの夏後半に始めて、そして後期、9月から、例えば過去問をやりながら、過去問の中でちょっと似た問題をやりたい、あるいは知識の部分で忘れていたこととか、あやふやになっていたことがあったから、サブノート、書き込み部分ですよね。ここでしっかりチェックしておきたい。と、こういうふうに入試まで使っていただける作りになっていますから、ぜひこの解答解説編、これを持ち歩き、そしてお家の方ではこの本編の方で問題を解いて、そして力をつけるというふうに使っていただけたらと思います。以上、よく僕がお父さんお母さんの相談をしているときに、先生魔法技ってどういうふうに使えばいいんですかっていうふうに質問されるので、この動画では説明してみました。この動画が受験生の皆さん、そしてお父さんお母さんの少しでもお役に立てば幸いです。